この意味わかる？そう言いながらニヤニヤと笑っているのは、この度新しくうちの会社の社長となった人だ。社長はずっと前から俺のことが嫌いだ。そんな社長から解雇を命じられ、受け取ったのはわずかばかりの退職金。俺をいたぶり心底楽しげな笑顔を浮かべる社長に絶対に仕返ししてやると俺は心の中で誓った。俺の名前は斉藤、50歳。俺の家は8人兄弟というとんでもない家で、物心ついた時からかなりの貧乏だった。本当は高校に行きたかったのだが、両親はお金がないことを理由に俺の高校進学に反対。早く自立して家族を助けてくれよ。父親にそう言われて、俺に選択肢なんてないのだと絶望した。俺は長男だったのだが、兄弟は俺に甘えてばかりで嫌気がさし、大人になって家を出た後は距離を取っているため、現在は家族との関係は希薄だ。中学3年生になる頃には、家に居場所がないと感じるようになり、お腹を鳴らしながら街をうろつくことが増える。そんなある日のこと。坊主、腹減ってんのか？お腹が減りすぎて、道の片隅に座り込んでいると、30代くらいの男性が声をかけてきた。彼の名前は和夫さん。自分の会社を立ち上げたばかりとのことだ。行き場所がないならうちで働くか？ちょうど人手が欲しいところだったんだよ。俺はこの生活から抜け出したかったので、二つ返事で了承。それ以来俺は、和夫さんの会社で働き続けている。和夫さんの会社は、工事用機械の製造、開発会社だ。俺が入社して10年も経つと、堅実な経営で安定した売り上げを出す。業界の中堅企業にまで成長した。お前が一生懸命働いてくれたおかげだ。和夫さんは俺のことを実の息子のように可愛がってくれた。それを気に入らなかったのが本当の息子である光一さんだ。光一さんは俺と同い年で、父親に可愛がられている俺のことが大嫌いだった。中卒のバカのくせに生意気なんだよ。光一さんは父親から隠れて俺をいびるようになる。ある時、私物をわざと捨てられたこともあった。ごめんごめん、あんまりにもボロボロだったから、ゴミかと思ったんだよ。歪んだ笑みを浮かべる光一さんを見て、この人は本当に和夫さんの息子か、と思った。しかしある日のこと、とうとう俺に対するいびりが和夫さんに見つかり、光一さんはとんでもなく叱られた。他人を見下して馬鹿にするような奴は俺の息子じゃない。実の父親からのこの言葉は相当ショックだったようで、光一さんは俺に謝罪すると、それから俺に関わらないようになった。将来は父親の会社を継ぎたいと言い、真面目にコツコツと頑張る光一さんの姿を見て、和夫さんはちゃんと反省したのだなと判断。息子が迷惑かけたな。だが、あいつはちゃんと反省して頑張っている。将来はこの会社を継がせたいと思ってるんだが、お前はそれでもいいか？ええ、いいですよ。俺は笑顔を浮かべながら、和夫さんにそう返したけれど、一つだけずっと気になっていることがあった。俺に謝罪した時の光一さんの目は、心底反省しているようには見えなかったのだ。そしてそれから数十年の月日が経過。光一さんは大学卒業後、うちの会社に入社。俺との関わりは最低限で、雑談も交わしたことがない。あちらが避けるのなら、無理に近づく必要はないと思い、俺から積極的に話しかけることはしなかった。おかげで、表面上はとても平和な日々を過ごす。そしてこの度、和夫さんが社長を引退することになった。引退記念に妻と1ヶ月ほどバカンスを楽しんでくるよ。ニコニコと上機嫌で日本を立った和夫さん。2代目社長には、これまで真面目に次期社長の修行をこなしていた光一さんが就任することになった。ずっと前から社長は光一さんを次期社長にと言っていたし、本人の能力的にも問題はないだろう。しかし、
俺にとって光一さんは良い社長とは言えなかった。最初の異変は俺が働いている開発部に突然新しい部下がやってきたことだ。光一さんの大学の後輩で木村と言います。光一さんから斉藤さんの仕事の補助を頼まれたんです。木村くんは別の会社で働いていたのだが、光一さんに能力を認められヘッドハンティングされたらしい。俺補助が必要なほど忙しくないよ。これから忙しくなるんじゃないですか。社長が変わりましたし、新しい事業を始めるのかも。突然やってきた部下に驚きつつも、社長直々の人事とあれば断るわけにはいかない。木村くんはとても優秀な人材で、教えた仕事は短期間で身につけてほぼ完璧にこなせるようになった。もっといろいろな仕事を覚えたいので、まだ教えてもらっていない仕事のマニュアルを作ってもらうことってできますか？うん、いいよ。木村くんのおかげで仕事に余裕ができたし、仕事をしながらマニュアルを作るのは簡単だ。それに俺の仕事は長いことマニュアルが存在していなかった。今後仕事を継いだ人が困らないように、この機会にマニュアルを作るのもいいだろう。そう思い、俺はすぐにマニュアルを作成。そしてそれが完成したと同時に、俺は光一さんに呼び出される。のこのこと社長室にやってきた俺に告げられたのは、とんでもない内容だった。今なんて言いました？だからお前はクビだよ。耳が遠いのか、それとも言葉が理解できないほどバカなのか。中卒の底辺だし、それも仕方ないか。光一さんが呆れた顔で言い放つ。久々に罵倒の言葉を聞いたな。なんてどうでもいいことを考えていた俺の前に、光一さんは封筒を差し出した。それがお前の退職金だ。中身を確認しろ。未だに混乱したままの頭で言われた通り封筒を開ける。そこに入っていたのは総額8930円だった。この意味わかる？俺に尋ねながら、ニタニタと嫌な笑みを浮かべる光一さん。8930、早く去れという意味だろうか。俺の顔色が徐々に青くなっているのを見て、光一さんの横に控えていた木村くんが、こらえきれないといった様子で吹き出した。意味が分かったみたいですね。中卒のバカでもそのくらいは分かるんだ。じゃあ理解したところでさっさと片付けて消えてください。俺、低学歴の人間って嫌いなんですよね。一時的とはいえ、中卒の部下になるとか超ストレスでしたよ。木村くん。俺の弱々しい声に、木村くんはケタケタと笑い声を上げる。光一さんは最初からあなたを追い出すつもりだったんです。でも無駄に歴の長いあなたを突然解雇にすると仕事に支障が出るでしょ。だから俺を後釜に据えることにしたんですよ。木村は優秀だからな。将来は俺の右腕となって働いてもらうつもりだ。そう、光一さんは自分が社長になり、人事に融通が効くようになると前から温めていた計画を実行させたのだ。別の会社で働いていた木村くんを呼び寄せ、和夫さんが帰ってくる前に、俺を会社から追い出すため、俺の部下に据えて仕事を急ピッチで覚えさせる。俺が教えきれない分はマニュアルを作らせることで、解雇にしても問題ないように準備を進めていたのだ。光一さんは、この数十年間で俺への憎悪を募らせ、俺を追い出すためにこんな計画を実行したのだろう。俺はずっと前からお前のことが嫌いだった。鹿にも入れたくないくらいお前を憎いと思っていたよ。でもそれも今日でようやく終わる。光一さんは上機嫌な笑顔を浮かべると、俺に向かってこう言い放った。さっさと出て行け。ここは俺の会社だ。お前は俺の会社に不要な存在なんだよ。光一さんから嫌われているとは思っていたが、ここまでとは思わなかった。人の恨みというのは恐ろしいものだな、なんて頭の片隅でぼんやりと考える。そして
会社のトップからこんな憎しみを向けられて、ここで働き続けられるほど俺の神経はずぶとくなかった。わかりました。じゃあ、今までお世話になりました。これ以上ここにいたら何か危害を加えられるかもしれない。そんな恐怖心を持った俺は、わずかな退職金を握りしめて足早に会社を後にした。それから一年後、俺は運よくとある工場に転職することができた。中卒の俺が転職できたのは、この工場が学歴で条件をつけられないほど逼迫していたからだ。この会社は一年前まで廃業寸前だった。そこに革新的な特許技術が持ち込まれ、それをフル活用した新しい商品を開発。それが爆発的にヒットして、奇跡的に蘇ったのだ。まるでドラマのようなサクセスストーリーは、業界内外から注目を集めていて、おかげで広告費をかけなくてもいいくらい、いろいろな会社から声をかけてもらっている。特許技術を使った商品の質が従来品と比べて格段にいいのも、人気の理由の一つだ。そして今日もうちの工場と取引をしたい新しい会社がやってきた。いつも通り応接室に通して話を聞くことにする。どうやらどうしてもうちと取引をしたいそうで、担当者と共に社長もやってきた。はじめまして、木村と申します。え？なんでお前がここにいるんだ。うちの工場にやってきたのは、前の会社で一瞬だけ俺の部下になった木村君と、俺を不当解雇した光一さんだ。そして二人の目の前に立っていたのは、解雇宣告を受けて会社を去った俺だった。ダメですよ光一さん、相手の会社のことはちゃんと調べておかないと。ちょっと調べれば俺がここで働いているのは分かったはずです。だってこの工場を廃業寸前から救ったのは、俺が個人で申請中だった特許技術なんですから。どうやら二人はこのことを知らなかったようで、これ以上ないほど驚きに目を見開く。仕方ないので俺は一から事情を説明してやった。俺は確かに中卒だが、勉強は嫌いではない。むしろ机にかじりついて新しい知識を身につけるのは大好きだった。和夫さんはそんな俺を見て、自ら勉強を教えてくれる。俺がどんどん知識を吸収するので、和夫さんだけでは追いつかず、頭のいい知り合いに頼んで俺の勉強を見てくれたこともあった。こんなに頭がいいなら開発部に回ってもらおうかな。当初俺は製造部門で単純作業をしていたが、和夫さんの提案で開発部門へ移動。そして和夫さんが社長を引退する直前になり、特許技術の開発に成功したのだ。この技術で新商品が開発できたら売り上げアップだな。だけどこれは会社ではなく、お前個人の特許として申請しなさい。いいんですか？ああ、これがあればお前は食べるのに苦労しないだろう。うちはもう十分儲けているからね。特許申請が通ったらうちに貸与する形で使わせてくれ。ああ、もちろん使用料はきちんと払うからな。和夫さんとそんな口約束を交わしていたが、あくまで口約束だったので書類などは存在せず、会社側には俺が特許申請中だという記録は残っていなかったのだ。そして会社から追い出された俺は、特許申請が通ったらこれを活かして別の会社で働こうと決意。この時点で光一さんの横暴は和夫さんに知らせていなかった。引退して海外旅行を楽しんでいるのに水を差したくなかったからだ。しかし和夫さんは海外旅行から帰ってくるとすぐ俺に連絡。光一からお前が自主退職したと聞いたが、一体何があったんだ。俺が事情を話すと、電話の向こうで和夫さんが盛大にため息をつく。お前をあの会社に戻してやりたいが、すでに引退した俺には何の権力もない。光一に文句を言ったところで焼け石に水だろう。俺、あの会社には戻りたくありません。和夫さんには申し訳ないんですが。俺の言葉に和夫さんが慌てた様子で声を上げる。ああ、いや、いいんだ。俺はもうあの会社から完全に引退した身だ。
俺に世話になったからとか、そういうのは気にしないでくれ。そうですか。なら、一ついいですか？なんだ？と、和夫さんが尋ねる。それに対して俺は、強い決意をにじませた声で返した。ここまでされて黙っているわけにはいきません。俺、光一さんに仕返ししたいです。申請中の特許技術を使って、光一さんの会社よりいい売り上げを出したい。和夫さん、いいですか？すると、和夫さんは少し間を空けた後、力強く返した。ああ、徹底的にやってやれ。俺は数十年前にあいつにこう言った。他人を見下して馬鹿にするような奴は、俺の息子じゃないと。あいつはもう、俺の息子じゃない。俺の会社で好き勝手にやってる無礼者だ。わかりました。徹底的にやります。和夫さんの許しを得た俺は、早速転職活動を開始。まずは就職サポートをしてくれる施設に行こうと、街を歩いていたところ、ある町工場の前で人員募集の張り紙を見つけた。スマホで検索して、町工場の情報を調べたところ、申請中の俺の特許技術がフルで使えそうな環境が用意されているのが判明。しかもその工場は廃業寸前で、年齢や学歴を問わず、この状況を何とかしてくれる人材を募集していたのだ。俺はそこに転職し、申請が通った特許技術を使い、新商品を開発。そして1年後の現在、工場は完全復活を果たし、こうして光一さんと木村くんの前に俺が立つことになったのだ。俺から事情を聞いても、なお信じられないと言いたげな顔をしている二人。しばらくその様子を見守っていると、光一さんが見たこともないような愛想のいい笑顔で、こんなことを言ってきた。いやー、お前がそんなすごいことをしていたなんて、全然知らなかったよ。中卒なのにすごいな。学歴は関係ないってことか。すると、光一さんに倣って木村くんも俺にごますりを始める。斉藤さんは優秀な上司でしたよ。今時学歴なんて、ただの飾りってことですね。思ってもないことを無理に言わなくても結構。俺は二人のごますりを即座に止める。そして、呆れてため息と共に話し始めた。光一さんが新しい社長になってから、会社の業績は右肩下がり。俺が勤めている工場に仕事を依頼したいのは、特許技術を使った製品を作ってもらって、それを使った新商品を発売して、再起を狙っているからですね。俺の指摘に光一さんの顔から笑顔が消える。なんでそれを。相手の会社をちょっと調べればわかることです。光一さんは未だに俺のことを見下しているようで、その相手から痛いところを突かれて悔しそうな顔をしている。しかしすぐに笑顔に戻ると、今度はこんなことを言ってきた。そこまで事情がわかっているなら話は早い。うちの会社と取引してくれないか？これも何かの縁だし、いいだろ？え？嫌ですよ。縁は縁でも、俺にとって悪縁ですので。即座に拒否した俺を、光一さんと木村くんは、ボカンとした顔で見ている。そんな二人に、俺は顔をしかめてこう続けた。俺にあそこまでひどいことをした相手を、なんで俺が助けないといけないんですか？っていうか、単純に光一さんに社長としての力がなかったから、業績が悪化したんですよ。特許技術を使った新商品を発売したところで、業績回復は無理でしょう。社長が変わらない限り、会社は悪化する一方です。俺は和夫さんに徹底的に仕返しすると宣言したが、半年もしないうちに、光一さんの会社に陰りが見え始めて。俺が仕返しする前に会社が倒産しそうだなとか、あの時解雇されたのは逆に良かったのではとか、いろいろと複雑な感情が芽生えたのを覚えている。ま、こうして本人たちに言いたいことが言えているので、結果オーライとしておこう。そういうわけで帰ってください。待ってくれ。頼む。少しでいいから話を聞いてくれ。しつこく食い下がろうとする光一さんに、俺は冷たい目を向ける。嫌です。あなたの話を聞くなんて時間の無駄ですから。
わかったらさっさとうちの会社から出て行ってください。これ以上しつこくするなら警察に通報しますよ。俺の言葉にビビった二人は慌てて応接室から出ていく。慌てすぎて途中で転んだ光一さんを木村くんが引っ張り上げていた。そんな情けない二人の姿を俺は黙って見送る。塩でも撒いておくかと俺は給湯室へと足を向けた。その後光一さんの会社はさらに業績が悪化し、退職者が増加する。会社を維持するのが難しくなり、別の会社に売却することが決定。光一さんは社長の座から追放され、木村くんも売却後の再編成で解雇となったと、全てが終わった後に和夫さんから報告を受けた。光一とは親子の縁を切った。帰る場所も頼れる人もいなくなった光一だが、今はバイトを掛け持ちしてなんとか食いつないでるようだ。呆れたようにそう言った和夫さん。自業自得だな、と最後まで厳しい言葉をつぶやいていた。一方俺は新しい職場で新しい毎日を送っている。特許技術のおかげで仕事が途切れることがなく、工場の売り上げはどんどんアップしていた。あまりにも注文数が多くなったので、工場を拡張して人員も新しく募集する予定だ。人生は何が起こるかわからない。だけど何が起こったとしても諦めずに、自分にできることを精一杯やっていくべきだと、今回の出来事で学ぶことができたなぁと、俺は笑顔を浮かべた。もう全部いらないから、ぼったくりは消えろ。下請けを見下し、取引先の部長は5000万の大量発注を当日にドタキャンしてきた。俺は大きくため息をつく。取引先の部長は俺がショックを受けていると思ってニヤニヤしているが違う。あまりに予想通りの展開すぎて笑いそうになったのをごまかしただけだ。反撃開始だ。覚悟しろよ。俺の名前は石井。水回りの工事を請け負う会社で営業部主任として働いている。うちの会社単体でも工事を受け付けるが、普段は大手の下請けとして仕事を引き受けることも多い。ある日、うちに一つの案件が持ち込まれた。あの例の会社が、しかも担当の森田部長って。社長から営業部に話が来た時、俺たちは揃って渋い顔をしてしまった。大手だがブラック会社として有名で、どこも押し付け合って案件を引き受けない。だがな、この都市開発計画は先生の悲願なんだよな。なんとかうちでできないか？社長はそう言って考え込む。社長が先生と呼ぶのは県議会議員の佐々木先生のことだ。社長は後援会長で、その佐々木先生から下請け業者がいなくて困っているようだからお願いできないかと頼まれたという。俺と営業部長は顔を見合わせた。普段ならそんな風に頼まれたらしょうがないと断れなくなるのだが、もしうちが川口さんのようになったらどうするんですか？営業部長が歯切れ悪く社長に質問する。川口さんは元同業者で、例の会社に安く使われて潰されて最近倒産したのだ。社長は苦い顔をする。お前たちの心配はわかる。だがそうはならないように努力するつもりだし、その時は私にも考えがあるから心配するな。わかりました。では打ち合わせの連絡を入れます。俺は社長に頭を下げた。こうして俺は例の元請け会社に連絡。向こうも下請けが決まらず困っていたこともあって、トントン拍子に話が進んだ。ただ担当者は森田部長ではなく部下だという安倍さんになった。安倍さんは30代後半くらい、少し気弱そうな感じだが、真面目で好感が持てるタイプだ。安倍さんのおかげで
こちらとしても好条件で契約は成立。5000万円の大量発注だ。俺はほっと胸をなでおろした。雲行きが怪しくなってきたのは、発送の手配も済んで、予定日まであと3日ほどに迫った頃だ。一本の電話が俺宛にかかってきた。安倍さんが困り果てた様子で、大変申し訳ないのですが、発注をキャンセルしてもらえませんか？と言ってきたのだ。はあ？できませんよ、という言葉を何とか飲み込み、俺は固まってしまった。なんでだ？今まで順調だっただろう？頭の中が真っ白になりそうだ。それはちょっと。俺は言葉を絞り出す。ああ、そうですよね。すみません。またご連絡します。安倍さんは自分が無理難題を言っている自覚があるのか、あっさりと引き下がった。どうしたんだ？俺の様子を見て営業部長が俺の元へと駆けつけてくる。それが、どうもこうも、例の会社発注をキャンセルしたいって言ってきて。は？何言っているんだ。今更できるわけないだろう。営業部長もポカンとした顔をした。ですよね。俺も営業部長の反応にほっとする。あまりに常識外れな提案をしてきたため、さっきまで理解が追いつかなかったのだ。俺は落ち着きを取り戻し、営業部長に電話の内容を説明した。それで向こうはあっさり引き下がったわけだな。営業部長はそう言って考え込む。ちょっと気になりますよね。調べてみた方がいいでしょうか。そうだな。俺は社長に話してくる。石井は先に調べていてくれ。わかりました。営業部長が社長のところへ相談に行っている間、俺は同業者仲間に電話をかけた。しかし、近隣の下請け業者は誰もこの仕事を引き受けていないため、情報が入ってこない。何の進展もないまま翌日。石井さん、お電話です。例の会社から俺宛に電話があったのだ。もしもし、森田だがね。担当の安倍さんかと思ったら、本来の担当者である森田部長からだった。ちょっと相談なんだが、契約金額をもう少し下げられないか？森田部長は挨拶もそこそこに、こう切り出した。すでに契約済みで合意している金額をですか？ああ、何か問題でも？森田部長は何でもないように言ってくるが、むしろ問題しかない。俺が唖然として言葉が出ないでいると、森田部長は、そもそもお前のところの料金は高すぎるんだよ。他は3000万もかからないぞ。ぼったくりもいいところだ。と続けた。3000万？できませんよ。契約だって全部済んでいますし、明日の発注ですよ。俺は驚いて叫んだ。いいや、できる。森田部長は妙に自信ありげに言い切った。俺は再び絶句する。まあ、お前の一存では決まらないだろ。社長に相談してみるんだな。それは、そうですが。いいか？損して得取れって言うだろ。今回そっちで泥をかぶってくれれば、次はいい思いをさせてやるからな。なあ？猫なで声で言われ、背中にゾゾッと冷たいものが走る。まさかここに来て2000万も値切られるとは冗談じゃない。電話を切るとすぐに、俺は営業部長と社長へ相談に行こうとした。ところが、また事務の女性から呼び止められる。石井さん、お電話です。急いでいるのに、と思いながら電話に出たら、俺はとんでもない事実を知ることになったのだ。そして、当日の早朝、森田部長から最終的な確認の電話が入った。で、値段は3000万でできるのか？
無理ですね。俺があっさり言うと森田部長も、そうか、じゃあもう全部いらないからキャンセルだ、ぼったくりは消えろ、あっさりと言ってきた。5000万の大量発注をドタキャンしてきたのだ。俺は大きなため息をついた。素直に値下げしておけばよかったものを、残念だったな。取引先の部長は俺がショックを受けていると思ってニヤニヤ笑いながら言ってきたが、違うのだ。あまりに予想通りの展開すぎて笑いそうになったのをごまかしただけだ。俺は咳払いをして、その言葉待ってました。お宅の会社潰しますね、と告げる。いやいや、誰が誰を潰すって、できるわけないだろ。森田部長は笑い出した。そうですかね。俺はとぼけて聞いてみる。当たり前だろ。でも当日にキャンセルなんて、損害賠償を請求しますよ、と言ってやる。損害賠償？そんなのそっちが請求しなければいいんだろ。は？とにかくキャンセルだ。俺は電話を切られた。非常識すぎてびっくりだ。実は昨日、森田部長からの電話の後、担当の安倍さんからも電話がかかってきて、詳細を教えてくれたのだ。安倍さんは、最初下請けが全く決まらず、取引先の社長は佐々木先生に紹介をお願いして、森田部長は普段より広い範囲で募集をかけたんです、と説明してくれた。それで事情を知らない遠方の業者が応募してきたから、相見積もりを取った。そこまでは良い。は？相見積もりを取っただけじゃなくて、どっちとも契約をしたって？見積もりも安いし、地元の会社だし、何より佐々木先生のご紹介なので、石井さんの会社にお願いする予定だったんですが、森田部長はこっそりと遠方の業者とも契約していたんです。安倍さんは転職組で、うちの担当が初仕事だったそうだ。そして電話をしてきた日まで、森田部長が裏で別会社とやり取りをしているのを全く知らなかったという。驚いて森田部長を問い詰めると、森田部長は、なんで驚いている？別にどちらかの会社を当日キャンセルすれば済む話だろ？と言うのだ。森田部長は、俺はいつもこうやって下請けを競わせて安くこき使っているんだ。その方がうちは利益が出るからな、と言ったそうなのだ。俺は頭が真っ白になった。安倍さんはこんな会社やばいと、また転職を決意したらしい。転職したばかりですが、しょうがないですよね。本当にご迷惑をかけて申し訳ありませんでした。安倍さんは苦笑いをしていた。今度こそ俺は社長室へ行き、電話の内容を話した。あちらさんは一体何を考えているんだが。営業部長がうめく。俺も完全に同意するが、嘆いていてもしょうがない。最悪を想定しましょう。もしうちが値引きに応じなかったらどうすると思います？他の業者にも発注していますから、あちらが値引きに応じたら、あちらからきっと買いますよね。俺が聞くと、営業部長と社長は考え込む。そうだなぁ。そうなるとうちは当日にドタキャンされるだろうな。営業部長が言うと社長が、その時は潰そう、と静かに言った。え？潰すんですか？どうやって？俺と営業部長が驚いて聞き返す。佐々木先生に相談させてもらうさ。まあ元から黒い噂が絶えないところだ。協力してくれる会社は多そうだ。わかりました。俺はうなずいた。社長がどこまで本気かは謎だが、俺はちょっとワクワクしてきていた。それにしてもこの業者さん3000万でできるんでしょうか。その時、社長室でお茶を出してくれた社長の秘書が俺たちに聞いてきた。
普通は少しくらい余裕を見て見積もりを出すんだが、まあ多分余裕を全部取ったんだろうな。最低限の作業員で必要不可欠な重機だけを使って休みなく働けば。俺は頭の中でそろばんを弾く。いや、無理だな。俺はあっさり結論を出し、社長と営業部長もうなずいた。ああ、どう考えても無理だ。多分今回は赤字でも継続的に依頼が取れたらって思ったんだろう。その気持ちは理解できるし、森田部長からも今回は損をしてというようなことは言われている。元同業者の川口さんは、そうやってギリギリの契約価格で働かされ、体を壊し、さらに倒産したのだ。でも弱い下請けは法律違反だとしても、あっそう、ならもうお前たちとは契約しない。更新もなしな。と脅されたら逆らえない。とにかく状況は分かった。今できることをするぞ。社長の号令に俺たちは行動を開始。こうして俺たちは当日までできる限りの準備をしてきた。そこへ案の定、ドタキャンの電話があったのだから、笑ってしまいそうになったのだ。下請けを見下して、使い潰そうとする元請けに天誅を。電話を終え、俺は小さくつぶやく。配達しているうちの作業員に至急連絡を取れ。俺たちはキビキビと動き出した。それから数時間後、頼む。やっぱり発注はキャンセルしない。今すぐ戻してくれ。弱り切った様子の森田から電話が入った。今さらどうしたんです？うちはぼったくりなんですよね。俺は余裕ぶって聞いてみる。別の業者から運ばれてこないんだ。ああ、そうなんですね。もうちょっと待ってみたらどうですか？俺は電話を切った。どうだった？営業部長が聞いてくる。やっぱりあちらの業者も発注を止めたそうです。よし。営業部長がガッツポーズをした。俺たちは昨日、安倍さんから連絡先を聞き、その遠方の業者に連絡を取ったのだ。実は俺たちも案件を受けていることを説明すると、最初は半信半疑だった遠方の業者も、地元で有名なブラック元請けということや、うちの契約書をファックスで送ってみせることで納得した。その業者も一旦依頼は受けたものの、ありえないレベルで値切られるので困っていたそうだ。このままなら当日、同じような部品がダブって届くことになるし、もしもの時は連絡を取り合うことになっていた。そして社長は社長で、佐々木先生にすべてを報告した。すると佐々木先生はメンツを潰されたと大激怒して、私に任せてくれと言ってくれたそうだ。佐々木先生の家は地元で有名な資産家で代々政治家の家系だ。財界ともつながりがあるし、地元の企業にとっては怒らせたくない相手だろう。数日後、元請け会社の社長と部長の森田がうちの会社へ謝罪に来ることになった。きっと佐々木先生の鶴の一声が入ったんだな。俺は口元が緩むのを抑えられなかった。取引先の社長は名刺を交換して挨拶をするとすぐに、この度は大変申し訳ないことをしました。話を聞いて驚きました。と謝罪した。大変申し訳ありませんでした。続いて森田もブスッとしながらも頭を下げる。しかし森田部長はまた腕を組んでそっぽを向く。全身で不本意だと示しているようだ。取引先の社長はそんな森田部長を咎める様子もない。一通りの処理はこちらの言い分通り終わって、最初の契約通り損害賠償をもらうことも決まった。なんだか拍子抜けするほどあっけないが、すぐにその理由が分かった。どうかこれで佐々木先生のお怒りを解いていただけると。
取引先の社長はもみ手で頼んできたのだ。俺はカチンと来たし、それは社長たちも同じだった。つまり、佐々木先生から何も言われなければ、うちに謝罪に来なかったという意味ですか？いえいえいえ、そんなことは。うちの社長がチクッと言うと、取引先の社長は大げさに手を振ってごまかした。でもそのわざとらしさに俺たちは失笑した。これからはどうかうち専門の下請けになっていただけないでしょうか。良好な関係を築いていきたいと思っています。森田部長もそうだが、この社長も随分とずうずうしいな。そちらの森田さんの態度、何ですか？謝りに来たんですよね。うちの社長がイラッとした様子で森田部長の態度を指摘する。別に普通だと思いますよ。おいっ子は顔がちょっとこわもてなので不機嫌そうに見えるだけですよ。取引先の社長が口を滑らせ、しまったという顔をした。おいっ子、つまり身内なんですか。だから態度はでかいし、何かしても許されてきたんですね。社長はニコッと笑いながら皮肉を言う。もともと謝られても許す気はなかったが、俺たちの中で何かが切れた。石はどう思う？謝りに来ている態度ではないと思いますね。社長から聞かれ、俺は正直に答えた。俺の言葉に取引先の社長は一瞬口ごもる。石井の言う通りです。私もそう思う。だから謝罪は受け入れますが、今後の取引はしません。他の下請けもお宅の依頼は引き受けないでしょうね。社長の言葉に森田部長が怒鳴った。汚いぞ！政治家に言いつけて俺たちを潰す気か！俺はにっこりと笑って言ってやる。潰すも何も、そっちが過度にねぎったり、法律違反をしてきたりとやりたい放題だったでしょ？そのツケが回ってきたんですよ。俺たち下請けを甘く見すぎましたね。俺の言葉に社長がうなずく。取引先の社長も森田部長もまだ何か言おうと口をパクパクしていたが、絶対に許さないという俺たちの気迫が伝わったようだ。取引先の社長と森田部長は結局何も言えずがっくりと頭を下げたのだ。その後、例の取引はうちだけでなくもう一つの下請けにも損害賠償を支払うことになった。大きな開発工事なので他の会社の工事にも遅れが出て、結果として数十億単位の損失が発生した。ちなみに取引先で最初にこの案件を担当していた安倍さんは、うちからしたら加害者の一人だが、社内では被害者だ。うちとの一件を機に退職したのだが、佐々木先生が知り合いの会社を紹介してくれることになった。それと佐々木先生は例の取引先に使い潰された同業者の川口さんのためにも、自分が懇意にしている敏腕弁護士を紹介したそうだ。うちはというと、佐々木先生からみんなで食べてくれと高級な和菓子が届いた。さあ、お茶でも入れて一服しよう。甘いもの好きの営業部長がニコニコしながらみんなに声をかける。さて、俺も美味しくいただいてまた仕事を頑張ろうと思う。下請けの分際で懇親会に来たのかよ。取引先主催の懇親会に出席すると、そこの社長息子に声をかけられた。下請けね。この息子はいつもそうだ。協力会社に対して下請けという言葉を使う。俺によくそんなことが言えたものだ。こいつは自分の会社のことすら何も分かっていないのだろう。この息子の態度にあまりにも腹が立ち、俺は復讐することに決めた。俺の名前は赤井。40歳で建築デザイナーをやっている。独立して10年。妻には苦労をかけたこともあるが、今は仕事も順調だ。そんなある日、取引先から懇親会に招待された。
この会社は以前から付き合いがあるのだが、ここの森社長は優柔不断で困るところがある。社長なのに大丈夫かと思うほどだ。この間も俺がマンションのデザインを持っていくと、これはダメ、あれはダメと言った挙句、時間もないからやっぱりこれでいいなんて言い出したのだ。優柔不断に加え、人に文句を言わないと気が済まないようなので、余計に立ちが悪い。引き受けなくてもいい仕事なのだが、声がかかる以上は誠心誠意仕事をしようと思っているので、今のところここからの依頼も引き受けている。この森社長の息子もくせ者で、事務所で打ち合わせをすると同席することが多いのだが、父親と似たような性格だ。二人して文句を言ってくるので、俺の疲労は二倍になる。息子の幼児は俺と同年代。次期社長だと自覚しているようで、いつも偉ぶっていて、俺のことをよく見下してくるのだ。仕事をあげてるんだからしっかりやってくれよ。なんて言ってくる。下請けは大変だよな。と、哀れんだ顔で見てくることもあった。明らかに嫌味で下請けと言ってくるので、俺は聞き流している。いちいち相手にしていたら、ストレスが溜まるだけだ。仕事をさせてやってると上から目線なのだが、俺が引き受けなくなったらどうするのだろう。この会社は以前、別のデザイナーとトラブルを起こしているらしいし、この社長と息子の性格じゃ、引き受けるところを探すのもなかなか難しいと思う。俺は聞き流せるタイプなので勝手に言わせておいているが、こんな会社には関わりたくないと思うのが普通かもしれない。そんな中、俺はとある商業ビルの依頼があり、いつもより忙しく仕事をしていた。すると森社長から電話が来たのだ。赤井さん、この間のマンションの件変更点がありまして、すぐに対応してもらいたい。と、慌てた様子で緊急案件だという。俺は今日までにやらないといけないこともあり、森社長にうちの事務所まで来るように言った。やってきた森社長は肩で息をするほど急いでいた。森社長によると、依頼主から変更してほしいという箇所が出たが、今日修正しないと間に合わないという。どうしてこんなにギリギリなんですか？俺も時間があまりないので、早口で言うと森社長は黙ってしまう。俺はため息をつきながら言った。この件、早めに確認するようにお願いしましたよね。もしかして依頼主に確認を忘れていたわけじゃないですよね。まさかと思って言ってみたところ、なんとこれが当たってしまったようだ。森社長はしどろもどろに、大丈夫だと思っていて、と言い訳を始めた。大丈夫かどうかは依頼主が決めるんですよね。勝手に判断してギリギリになって修正しろなんて。こっちにも都合があるから無理ですよ。別の案件も抱えているんだ。すぐには対応できない。そう話したが、森社長は泣き落としをしてきた。この案件はかなりの利益が上がるし、得意先だから失敗するわけにはいかないんだ。なんとかお願いします。従業員を路頭に迷わせるわけにはいかないんです。そう言って土下座を始める。森社長の自業自得だが、俺への依頼料も上乗せすると言ってきたので、今後このようなことがあれば、御社との取引は一切しませんからね。と念押しして引き受けた。森社長はほっとした顔で、明日の懇親会はとっておきの酒を用意しておきますよ。という。その日は遅くまでかかってしまったが、なんとか修正も終えることができた。翌日、森社長の会社で主催する懇親会に向かう。会場に森社長の姿はなかった。息子の幼児が仕切っているようだ。森社長は昨日相当慌てていたし、おそらくその案件につきっきりなのだろう。俺は社会人として最低限の挨拶を幼児にした。お世話になってます。
そう言うと受付にいた幼児が、下請けの分際で来たのかよと怒った口調で言う。え、そっちが招待したのにと思ったが、俺はひとまず聞き流した。森社長はいらっしゃらないんですかと聞くと、やはり依頼主のところに行っているという。まあ今日は同業の人たちが集まる懇親会のようだし、交流を広めるために活用させてもらおうと思いながら、会費の1万円を幼児に渡した。幼児は俺を見て口を開く。あんた、昨日親父に土下座を強要したらしいな。は？俺は反射的に声を出した。俺は人に土下座を強要するような人間でもないし、そんな意味のないことをするわけがない。あれは森社長が勝手にやったことだ。幼児は俺を見て鼻で笑う。あんたみたいな下請けがどうして親父に土下座を強要なんてできるんだよ。下請けは仕事もらえなくなったら終わりだろ。土下座を強要したこと、あんたが土下座して謝れよ。本当にこいつは下請けという言葉が好きなんだな。俺は呆れてしまった。招待されたので伺いましたが、帰った方が良さそうですね。会費の1万円返してもらえますと怒りを抑えて言うと、幼児はにやりとする。下請けの貧乏人には1万円って大金だもんな。だがほらよ。幼児はそう言って1万円札を破り捨てたのだ。バラバラになった1万円札が床に落ちる。どうしても返して欲しかったら、はい、つくばって拾えよ。あまりの衝撃に俺は絶句。周りにはあまり人がいなかったが、こちらに視線が集中しざわついた。俺は眉間にシワを寄せ立ち尽くす。ほらほら、下請け様、さっさと拾ってくださいよ。わざわざ下請けという言葉を使い、さらに様付けなんてどう考えたってバカにしている。幼児は笑いながら、下請け様にとっては貴重な1万円だろう。拾えよ。あんたみたいな下請けごときがこの懇親会に参加しようなんて生意気なんだよ。社交辞令で招待状渡してるのがわかんねえのかという。あまりにひどい言いように俺は逆に冷静さを取り戻した。幼児はまだ俺のことをニヤニヤと見ながら嫌味を繰り返す。うちが仕事依頼しなくなったら下請けはどうなるんだろうな。この意味わかる？それはもう仕事を依頼しないと言っているのか。よくそんなことが言えたものだ。そう思うと俺は笑いがこみ上げてきて、ついには爆笑してしまった。幼児は眉をピクリと動かす。俺はなるほどと言った。幼児は少し戸惑った様子だ。うちみたいな下請けにもう仕事は頼まないと言うんですね。俺が幼児に念を押すと、幼児はうなずく。ああ、そうだ。そこで俺は口を開いた。わかりました。では今後一切の取引をお断りします。そして俺は笑いながら、昨日俺に土下座してた社長に二度と来るなって伝えとけと言ってキビスを返した。幼児はポカンとした顔をして俺の背中を見送る。周りからはざわめきが聞こえるが、俺は無視してその場を去った。翌日朝から森社長がうちの事務所を訪ねてきたのだ。二度と来るなと言ったのにどういうつもりなのだろう。謝罪に来たのかと思ったが、手には書類を持っているし、どうも違うような気がする。ひとまず中に入れて、ご用件は？と凄むと、森社長が慌てた様子で書類を出してくる。先日修正した件だ。森社長が確認を怠り、もう一点修正があったというのだ。どうか今日中にお願いできませんか？森社長は頭を下げる。
やっぱり謝罪に来たんじゃなかったか。それどころか、昨日何があったか分かってなさそうだな。俺はため息をついた。無理です。昨日幼児さんに言いましたよ。二度とうちには来るなと。すると森社長は土下座をしだす。昨日ちょっとしたトラブルがあったと聞いてますが、でもこちらの依頼主は大切なお客様なんですよ。どうしても今日中にできないと困るんです。俺は森社長に言った。俺が土下座を強要したことになるのでやめてもらえませんか。ところで息子さんから昨日の話をなんて聞いてます。全然ちょっとしたことではないですけど。俺がそう聞くと森社長は、赤井さんは昨日懇親会の会場にいらして、こんな高い会費は払えないと言って受付で帰って行ったと聞いています。という。俺はその言葉に笑った。そして、幼児に下請けと連呼されたこと。幼児が俺の出した会費の1万円札を破いたこと。もう二度と取引はしないと言ったことを伝える。それを聞いた森社長は青ざめていく。下請けって気持ちのいい呼び方じゃないでしょ。あんたの息子はそれをあえて使っている。もう少し教育し直した方がいいんじゃないですか。そう言うと森社長は青ざめながらもスマホを出し、幼児に電話をかける。どうやら幼児は俺が自分の父親に土下座を強要したから仕返ししてやろうと思っていたらしい。それが他の取引先もいる中で下請けだと連呼し、笑い物にした理由ですか。森社長は小さくうなずく。俺は森社長を見た。そもそも土下座の強要なんてしていませんよね。俺が止めるのも聞かず、あなたが勝手に土下座をしだしたんでしょ。それをあなたが息子に無理やり土下座させられたと話を持ったというところでしょうか。俺がそう言うと森社長は気まずそうに目を伏せた。最初は俺が土下座を強要したと幼児が勝手に勘違いしたのかと思ったが、森社長もすぐ自分の都合のいいように話すから、もしかしたらと思ったのだ。案の定森社長が話を大きくしていたと判明した。あなたたちとは付き合いきれません。今までは仕事だからと聞き流していましたが、さすがに我慢できないので、昨日言った通り、金輪際取引はしません。下請けなんて、どこに頼んでも同じでしょ？俺がそう言うと、森社長は顔面蒼白になる。申し訳ありません。そんなつもりではなかったんです。こちらは作業工程がすでに組まれていますし、間に合わないと大変なことになるんです。と、また土下座を始める。安い土下座だな。と、俺は思わずつぶやいた。森社長は肩をビクッと震わせ、そのまま顔を伏せている。御社の依頼だけ受けてるわけじゃないんで。特に今は、商業施設の依頼を受けていて、こちらも忙しいんですよ。邪魔なんで帰ってもらえません。森社長は顔を上げ、商業施設って、まさか、と言った。俺が依頼を受けた商業施設は、大規模な再開発の一環で話題の場所だ。かなりの利益も期待されている。俺はうなずき、下請けも、大変なんですよ。と笑った。もう帰ってほしいのだが、森社長は土下座をやめない。中に入れなければよかったと後悔する。そして、また招かざる客が来た。幼児だ。森社長が戻ってこないのを心配して乗り込んできたらしい。親父、また土下座させられてるのか？と怒鳴る幼児。俺は何度目かのため息をついた。全部あんたの勘違いだ。俺は土下座を強要するような趣味はないし、土下座なんて無意味だと思ってる。特に、あんたの父親の土下座なんて何の価値もない。さすがに言葉も荒くなってしまう。幼児は俺を睨みつけた。
下請けの分際でなんて口の利き方だ。俺も幼児を睨み返す。は？今まで聞き流してたけど、あんたに下請け呼ばわりされる筋合いはないんだよ。自分の会社が仕事をあげているなんて思っているようだけど、うちは別にあんたたちからの依頼がなくても十分やっていけるからな。むしろ無茶な修正も多くて困っているくらいだ。怒りに任せて俺がまくし立てると、幼児は俺の勢いに負けて一歩下がった。昨日は招待されたからこっちだって時間を削って懇親会に出席しようとしたのに、下請けの分際で来たとか社交辞令で招待したとか散々な言われようですよ。おまけに会費の1万円は破られて、出席していないのにお金は返ってこないし、無駄な時間とお金を使っただけです。この責任はどう取ってくれるんですか？森社長と幼児に詰め寄ると二人とも目を泳がせる。なんて似ている親子なんだ。俺は続けた。それにここには二度と来るなと言ったはず。早く帰ってください。いい加減こっちも仕事したいんで。森社長は相当焦っているのだろう。俺がそう言っても、修正の依頼を受けるまではここを立ち去らない気のようだ。このままじゃ拉致が開かない。俺は、だったら修正に関する条件をつけます。さらに依頼料の上乗せと今後の対応は一切しないこと、と言った。幼児はつけ上がりやがって、と言ったが、森社長がそれを抑えた。わかりました。森社長はしぶしぶ返事をし、俺に依頼内容を伝え、幼児を連れて帰っていく。俺は森社長の依頼を終え、連絡をした。これが最後ですからね。金輪際、御社との取引はいたしません。息子さんにも、二度と来るなとお伝えください。森社長が電話越しでうなだれるのが手に取るようにわかった。もともと森社長が俺に依頼をしてきたのは、とあるお客さんが俺のデザインを気に入って、こういうデザインにしてほしいと言ってきたことが発端らしい。デザインしたのが近くに事務所を構える俺だとわかると、森社長がぜひにと連絡をしてきたのだ。それがきっかけで他の依頼も受けるようになり、お客さんからは好評を得ていた。だから俺は森社長のためではなく、その先にいるお客さんのために依頼を受けていたのだ。その後、森社長の会社の評判は地に落ちた。あの懇親会の出来事が業界内で広まったのだ。デザイン会社はどこも依頼を受けなかったようで、ネットでの会社の口コミも最悪。昔は良かったのに、という声がかなりの数書かれていた。同業者からあの会社が倒産寸前だという噂も聞いている。あれから半年ほど経った頃、また招かざる客が来た。やつれた顔をした森社長だ。もう倒産寸前です。赤井さんになんとか助けてもらいたくて。と、依頼を受けてほしいと言われたのだが、俺にそんな気は一切ない。すると、息子はクビにしました。ですからなんとか引き受けていただけませんか？と言い出した。俺は、息子さんだけの責任じゃないでしょう。あなたの無茶な修正依頼や、打ち合わせのたびにいちいち文句を言われることにも疲れたんですよ。という。森社長はうつむいたままだ。依頼を受けるとしても、商業施設のデザインが好評で、今は他からも依頼が急増しているんです。俺のスケジュールが開けられるのは、せいぜい半年後。その時まで御社が経営している保証なんてないでしょ。そんな依頼、俺だって受けられませんよ。自分で撒いた種ですから、自分で何とかしてくださいね。そう言うと、森社長はがっくりと肩を落とした。そうですか。妻には逃げられ、相談する人もいなくて、ここに足が向いたんですよね。と言われたので、いや、俺に頼られても困りますよ。と思わず返してしまった。
自業自得の末路ですね。あなたに、性格が変わらない以上、関わるのは無理ですね。そう突き放すと、森社長はため息をつきながら帰っていく。その後ろ姿は、随分とやつれていた。その後、俺の事務所は人が増えて、少し賑やかになった。依頼が急増しているので、対応しきれなくなったのだ。今は新しい仲間と共に楽しく働いている。俺はこれからも誠実に仕事をしていきたいと思う。文句があるならお前もやめろ。土方は誰でもできる簡単な仕事だろ。お前がいなくなっても俺は困らんぞ。外国人を使って人件費削減するからな。この度、新しい社長になった人が勝ち誇った意味で俺に言い放つ。俺たちの仕事は誰にでもできる簡単な仕事じゃない。そのことを新社長に分かってもらうため、俺はとっておきの仕返しをしようと決めた。俺の名前は向井、39歳。土木作業員として毎日汗を流している。そんな俺の唯一の自慢が、運転技術の高さだ。俺の父親はいろいろな乗り物の免許を持っている運転好きで、父の姿を近くで見ていた俺はかなりの影響を受けていた。父の仕事は代々続く農業。俺はそんな父の仕事を手伝うためにかなり早い段階で免許を取得した。最初に運転したのは軽トラだったが、実際に運転してみるとこれがかなり楽しく、助手席で俺の運転を見ていた父が、親譲りの運転技術だな、と嬉しそうに笑っていた。高校を卒業したら農家を継ぐつもりだったのだが、夏場に記録的な豪雨に見舞われ、畑の大半が再生不可能なほど打撃を受ける。農家の仕事はこれ以上続けられない。父の苦渋の判断により、高校卒業を間近に控えた段階で農家を継ぐという夢は途絶えてしまった。その後、俺は地元の土木会社に就職。この会社は父の飲み仲間の広志社長が経営している会社で、父の紹介で俺はこの会社に就職できた。お前の親父さんから聞いたけど色々と大変だったらしいな。俺にできることがあれば遠慮なく言ってくれ。広志社長は面倒見がよく優しい人で、俺はこの人に何度も救われてきた。母が早くに亡くなった際も、落ち込む俺と父を広志社長が慰めてくれて、もろもろの手続きの手伝いもしてくれたのだ。俺は広志社長に恩返しをしようと、毎日の仕事に必死になって取り組んでいた。そんなある日のこと。どうしたんですか、社長。何やら悩んでいる様子の広志社長に声をかけると、取引先から相談された仕事がかなりの難易度らしく、どうしようか考えているとのこと。特にこのクレーンを使った作業が難しいんだ。かなりの運転技術が必要でな。見せてください。なるほど。これならできるかもしれません。入社後、俺は土木作業に必要な運転免許を一通り取得していたため、クレーン操作はもちろんできる。本当か？不安げな広志社長を安心させるために、実際にクレーンを使い、受注内容と同じ操作をしてみた。なるほど。向井なら大丈夫かもしれん。広志社長はそう言い、笑顔を見せた。そして仕事は無事に成功。この後も俺の運転技術で難しい仕事をどんどん成功させていき、会社の成長に少しではあるが貢献した。向井がいればうちは安泰だな。なんて言って嬉しそうに笑っていた社長。しかしある日、彼は突然倒れて意識不明の重体に陥ってしまう。広志社長は独り身でお酒やタバコ、外食ばかりで不節制が続いていたらしい。会社はどうなるのだろう。不安に思っていた矢先、会社は
広志社長の兄である宗介社長が買収するという話が出た。宗介社長は別の会社を経営していて、意識が戻るかわからない弟に代わり、会社を買収して社長になると名乗り出たのだ。あの社長のお兄さんならきっと大丈夫だろう。広志社長はとてもいい人だ。そんな人のお兄さんなら同じくいい人なのだろうと思い安心していたのだが。俺が新社長の西島宗介だ。みんなよろしく。弟が大変な時だが、俺にできることは精一杯やっていくつもりだ。そう言って宗介社長は笑顔を見せた。やっぱり優しい人だと安堵したのもつかの間。だが弟の会社には無駄が多すぎる。というわけで早速だが、この会社は大幅な改革を行う。俺たちの会社は100人未満の小さな会社なのだが、なんと宗介社長はその従業員を削減すると宣言したのだ。この会社はそこそこ利益が出ているようだが、俺から見ればまだまだだな。もっと利益を出すためには無駄をとことん排除しなければならない。この会社はもう俺のものだ。弟はどうだったか知らないが、俺の会社は利益が第一優先だ。文句があるならいつでも俺に言ってくれ。そんなことできるはずもないだろうと、にやりと笑みを浮かべた宗介社長。俺たちは呆然とその場に立ち尽くすしかできなかった。宗介社長はうちとは別業界の人間で、土木のことはよくわかっていないようだ。表面上の数字だけで判断して、自分が無駄だと思ったものを削っていった。会社の備品、業務に必要な機器類、そして社長就任時の宣言通り、とうとう人員削減に着手したのだ。向井君、俺もとうとうリストラだ。年寄りは不要だって遠回しに言われたよ。ある日、俺が尊敬している年配の社員が諦めたような笑顔でそう言ってきた。この人が持っている技術や知識はかなりのもので、辞められたら大損失は間違いないだろう。そんな。俺は血の気が引いた声でつぶやく。俺以外にも年寄りはリストラ対象になっているらしい。この会社はもうおしまいだ。広志社長が戻ってくるまで何とか頑張りたかったが、向井君も身の振り方を考えた方がいいかもしれんぞ。そんなことを言われたが、俺は広志社長の作ったこの会社を離れる覚悟ができなかった。どうしようもできず、ただ理不尽な仕打ちに耐えていたある日のこと。俺の部下が仕事中に母親が突然倒れたと連絡を受けた。早く行け。仕事なんて俺がやっておくから。俺の母親も仕事中に倒れて、そのまま帰らぬ人となってしまった。その時のことを思い出し、部下には俺みたいな辛い目に遭ってほしくないと思い、急いで帰らせようとする。しかしそこに突然宗介社長がやってきた。なんだ騒がしいな。すみません社長、今は少し取り込んでいて。宗介社長はたまにこうして抜き打ちでうちの会社にやってくる。普段は自分が経営している別の会社にいるのだが、抜き打ち調査と評してやってきては従業員にちょっかいを出すのだ。何があったんだ？部下の母親が倒れたんです。なので急いで帰らせるところなんですよ。手短に事情を説明すると、宗介社長は思い切り顔をしかめた。誰の許可を取ってそんなことを？どうせ大したことないだろ。そのまま働かせろ。な、驚き言葉を失う俺に、宗介社長はとんでもないことを言い放った。お前らは人一倍働いてようやく一人前なんだ。弟はお前らを甘やかしていたようだが、俺はそうはいかないぞ。この言葉を聞いた瞬間、俺の中で怒りが湧いてきた。君、早く母親のところに行ってやりなさい。俺は宗介社長を無視して、おろおろしている部下に声をかける。おい、勝手に決めるな。ここで帰るならクビにするぞ。社長の言っていることは無視して構わない。
俺が責任を取るから。そう言って部下を帰らせた後、俺は宗介社長に向き直った。従業員の家族が大変な状態なのですよ。あなたは一体何を考えているのですか。俺が真っ向から反抗すると、宗介社長は怒りで顔を真っ赤にさせ、唾を飛ばしながら叫んだ。文句があるならお前もやめろ。土方は誰でもできる簡単な仕事だろ。お前がいなくなっても俺は困らんぞ。外国人を使って人件費削減するからな。何ですって。驚く俺に社長は勝ち誇ったような笑みを浮かべる。この会社はいずれ安い金で雇える外国人を中心にするつもりだ。そうすればもっと利益が出るだろ。お前らみたいな金食い虫は俺の会社には不要だ。この会社は広志社長のものです。俺が言い返すと、宗介社長は馬鹿にしたように鼻で笑った。広志は意識も戻ってないんだぞ。お前もしかしてまだ広志を頼りにしてるのか？無能なあの弟が目を覚ましたところでどうすることもできんぞ。今この人は、俺の恩人のことをなんて言った？宗介社長の言葉に、俺の視界が怒りで真っ赤に染まる。あいつは昔から大馬鹿者だった。優秀な俺を真似して社長になったのはいいが、無能なあいつらしいレベルの低い会社経営だな。人件費に無駄が多すぎるんだよ。まあ利益はそこそこあったようだが、自分と同じ低レベルな人間を集めて雇うなんて金の無駄遣いにも程がある。バカなあいつが戻ってきたところで、この会社はいずれ潰れていただろうさ。広志社長は、学歴や職歴に関係なく、広く人材を募集していた。そのおかげで、うちの会社は少数ながら、利益をそこそこ出せていたのだ。しかし、宗介社長は、そんな広志社長のことを、無能だとか、低レベルだとか、散々バカにしている。怒りが限界突破した俺は、黙って自分のデスクに戻ると、机の奥にしまっていた退職願いを宗介社長に叩きつけた。俺、辞めます。は？宗介社長は一瞬驚いた顔をしていたが、俺の退職願いを見ると、にたりと笑みを浮かべた。そっちから辞めてくれるとは手間が省けた。社長の俺に歯向かったのだから何かしらの処分はするつもりだったが。そうですか。じゃあ俺今日付けで辞めますね。ニタニタと笑っている宗介社長に俺はあっさりとした言葉で返す。お前は特に給料が多かったからな。高卒の低学歴のくせによくこんなにもらえていたな。弟のお気に入りだったのか？まあ何にせよこれで無駄を大幅に削減できる。弟と同じ無能なお前は転職先に困るだろうがせいぜい頑張れよ。ペラペラと喋り続ける宗介社長を無視して、俺は手早く荷物をまとめる。では、失礼します。お世話になりましたとは冗談でも言いたくなくて、俺はそれだけ言い残すと、長年勤め続けた会社を後にした。それから一週間後、俺はとある場所にやってきていた。用事を済ませた俺がスマホを見ると、数十件を超える着信が表示されている。うわ、誰だ？思わずドン引きの声を上げながら確認すると、着信はすべて宗介社長のものだった。また電話をかけられたら面倒だと思い、折り返しの電話をする。もしもし、一体何の用で？ようやく電話に出たな。今まで何をしていたんだ？開口一番叫んだ宗介社長に、俺は呆れながら口を開いた。その質問に答える義務はありません。俺はもうあなたの会社の従業員ではないので。なんだと？高卒の底辺のくせに生意気な口を。要件を言わないのなら電話を切りますよ。俺忙しいので。冷めた声でそう返すと、宗介社長は慌てた様子でこんなことを言ってきた。お前が辞めたと聞いた契約先から次々と取引中止と言われたんだよ。18年先の長期で契約していた大口取引まで突然キャンセルされたんだ。一体何が起こってるんだ？説明しろ。
ああ、そのことかと納得した。それらの契約先は、俺のクレーン技術がないと工事ができない難易度の高い仕事を頼んできたんですよ。俺、これでもクレーン操作の技術に関しては日本で唯一と言われているくらいレベルが高いので。そう、俺のクレーン技術を頼りにして契約してきた会社はかなりあったのだ。繊細なクレーン操作ができる俺の技術は日本で唯一とも言われていて、俺でなければ無理な工事も多い。宗介社長は俺が転職先に困ると言っていたが、高い技術や数々の運転免許を持っているため、同じ業界であれば転職には困らないのだ。実際に今俺がいる場所は新しい仕事先の社屋だった。この会社で働くことが決まった俺は、入社に際して必要な書類を持って手続きを終えてきたところなのだ。しかし電話の向こうの宗介社長は、俺がそんなにレベルの高い人材だとは到底信じられないらしい。何を言っているんだ。お前はただのバカな高卒だろ。ただのバカな高卒なら複数の会社から取引中止なんて言われないでしょう。目の前の事実を認めたらどうです。すかさず言い返すと、宗介社長は言葉を失ってしまう。ちなみに俺の転職先はその18年の長期契約をしていた会社です。なんだと。この会社のトップである安藤社長は広社長と仲がいいんですよ。広社長はもし自分に何かあったら俺のことを頼むと社長に話してくれていたらしいです。実は広社長が倒れた後、安藤社長からすぐに連絡が来て事情を聞いていたのだ。そして同時に自分の会社に転職しないかと打診を受けていた。ありがたい申し出ですが、もしかしたら広社長がすぐに戻ってくるかもしれません。なのでもう少し考えさせてもらえませんか。その時はこう返事をしたのだが、宗介社長の無理な改革を目の当たりにして、俺は徐々に転職の意思を固めていく。そして先日の宗介社長とのやりとりで、俺は安藤社長の元へ行くことを決めたのだ。広社長が目を覚ましてもその会社は返さないんですよね。なら俺がそこにいる理由はありません。広社長も許してくれるでしょう。次々と明かされる事実に、宗介社長はうめき声を上げている。まさか自分の軽率な行動がこんな大事になるとは思ってもみなかったのだろう。宗介社長が最も社員を大切にしてくれる人なら、俺もこんなことはしなかった。だけど、今さら後悔したところでもう遅い。事情はわかった。そういうことなら今すぐうちに戻ってこい。え？それ相応のポストを用意しよう。給料も前と同じ額を払う。これならいいだろ。仕方ないと言いたげな声の宗介社長は、まだ何もわかっていないようだ。あのですね、たとえ大金を積まれようと、俺はあなたの会社には戻りませんよ。はあ？なんでだ。なんでって、俺、あなたのことが心底嫌いだからです。あっけらかんと言い放った俺に、宗介社長は再び言葉を失ってしまった。嫌いな人の下で働くなんて、それなんて拷問ですか？例えば年収1000万円になったとしても、俺は絶対にお断りです。こうして話しているだけで不愉快な気持ちになるあなたとは今後一切関わりたくありません。なので俺のことは諦めてください。そんな。ようやく現実が見えてきた宗介社長に、俺は大きなため息をつく。土方は誰にでもできる簡単な仕事なんでしょ？なら別に困らないですよね。せいぜい頑張ってください。そう言い残し、俺は電話を切った。その後、俺は宗介社長と二度と会うことはなかった。とはならず、なんと、この出来事から数日後、宗介社長は安藤社長の会社の前で俺を待ち伏せして、俺を無理やり連れ去ろうとしたのだ。なんとしてでも戻ってきてもらうぞ。じゃないとうちの会社は大損失だ。このままじゃ俺が経営している別の会社にまで被害が及ぶんだよ。
知りませんよ、そんなの。話してください。血走った目で俺の腕をつかむ宗介社長。このまま連れ去られたら何をされるかわからないと背筋がゾッとする。必死になって抵抗していると、突然、宗介社長の体が吹っ飛んだ。うちの社員に何をしている？安藤社長。俺を助けてくれたのは、ちょうど外回りから帰ってきたところだった安藤社長だった。お前、ヒロシのバカ兄貴だな。弟のお見舞いに一度も来ない挙句、うちの大切な社員にまで手を出すなんてただじゃおかないぞ。安藤社長の迫力のある怒声に、宗介社長はひーっと情けない悲鳴を上げた。実は安藤社長はジム通いが趣味で、実年齢とはかけ離れたゴリゴリの筋肉の持ち主なのだ。顔もかなりのこわもてなので、そんな相手に凄まれたら、ただの中年男性の宗介社長はひとたまりもない。宗介社長は情けない悲鳴を上げながら逃げ帰っていった。まったく、このことは警察に相談するからな。はい、よろしくお願いします。頼もしすぎる会社のトップに、俺はタジタジになりながら頭を下げた。その後、安藤社長が警察に相談し、宗介社長の会社に警察がやってきたらしい。被害はなかったので厳重注意のみだったが、これを聞いた社員たちは、このままでは会社が長続きしないと悟り、次々と退職。宗介社長は慌てて単価の安い外国人を雇ったが、大した技術もない連中に仕事ができるはずもなく、会社は多額の負債を抱え、倒産の危機を迎えているらしい。それから数ヶ月後。あのバカ兄貴、俺が寝ている間に余計なことしやがって。病院のベッドで悪態をついているのは、先日目覚めたばかりの広志社長だ。広志社長は奇跡的に意識が戻り、若干後遺症もあるが元気に過ごしている。お前の会社を去った連中はうちで積極的に採用している。そこは安心しろ。俺と一緒にお見舞いにやってきた安藤社長が、広志社長の肩をポンと叩いた。なんならお前が退院したらうちで雇おうか？ありがたい申し出だけど遠慮しておくよ。これからは健康第一の隠居生活を送るつもりだからな。広志社長は倒れる原因となった不摂生な生活を反省し、これからは健康な生活を送ると宣言している。俺にも手伝えることがあったら言ってくださいね。ああ、頼りにしてるぞ。俺が笑顔を浮かべると、広志社長も笑顔で返した。お前今月でクビだから。俺は突然そう言われて思わず聞き返した。え？どうして？俺にクビを宣告したのは俺の上司で今では役員だ。自分でわからんのか？リストラだよ、リストラ。奴はそう言って俺の肩を叩いた。俺の名前は吉彦、今年で59歳だ。大学を出てそれなりの企業に就職。子供は二人いるが、どちらもすでに独立をしているので、今は妻と二人で仲良く暮らしている。妻の美恵子は高校の同級生。就職してしばらくしてからの同窓会で再会して、交際が始まり結婚をした。美恵子は専業主婦としてずっと家を守ってくれている。子供たちがすくすく成長し、今では孫の顔が見られるのも美恵子のおかげだ。それに美恵子は気が利く人で、上司の家に呼ばれた時やゴルフに行く時にはいつも手土産を用意してくれる。会社主催のバーベキューや運動会でも美恵子は上司の奥さんともよく話している。部下の面倒も見てくれるほどだ。しかも取引先とも家族ぐるみの付き合いをしてくれて、おかげで俺の株も上がった。俺は尊敬する上司もいて、慕ってくれる部下もできて、
順風満帆な生活だ。しかし、2年ほど前から事態は変わっていった。俺を可愛がってくれていた上司たちは次々と定年退職し、さらに社長令息の坂田が俺の上司になる。坂田は今年で50歳。子会社の社長をしていたが、父親であるうちの会社の社長がそろそろ引退を考えているらしく、次期社長として呼ばれたという。俺は何度も営業成績でトップを取っていて、社長賞をもらったこともあるので、社長の受けは悪くなかったと思う。正直、社長令息が来ても、それなりにうまくやれるだろうと思っていた。しかし坂田は、最初から俺のことを敵視している。そして、俺が部長に昇進したと同時に、坂田からの当たりは強くなった。こんなんで部長なのかよ。老害はさっさとやめろ。と暴言を吐いてくる。昇進したことで仕事や責任が増えたが、俺はきちんとやっていた。それなのに坂田は難癖をつけてくる。俺は日に日に疲弊していった。吉彦さん、大丈夫？家に帰ると、美恵子が心配そうに俺の顔を覗き込む。俺はうなずいたが、理由のない坂田からの暴言に心が壊れそうになっていた。朝も起きられないことが増え、美恵子に起こされる。少しお休みをもらったら？と言ってくる美恵子に、そんなことできるか！と怒鳴ってしまったこともある。俺は何かにつけてイライラするようになり、美恵子に八つ当たりをしてしまっていた。ついこの間、坂田が役員に就任。これで現場からは離れてくれるかもしれないと思い、俺は安堵した。しかし、俺の生活は別の形で急変することになる。俺は突然、坂田に呼び出されて、お前今月でクビだから、と首を告げられたのである。やることはやってきた。成果もそれなりに上げている。それなのになぜ？思うことはいろいろあったのに、俺は反論もできない。どうして？と発言するのが精一杯だった。坂田は笑いながら言う。自分でわからんのか？リストラだよ、リストラ。坂田はそう言って、俺の肩を叩いた。こうして俺は、解雇予告手当を渡され、あっけなく会社を辞めさせられたのだ。俺はリストラという事実が情けなさすぎて、美恵子に言えずにいた。ショックすぎて転職活動もできない。俺はいつも通りスーツで家を出て、公園で時間を潰す。定時になったら家に帰り、疲れたと言って、美恵子とはろくに話もせず、寝室に引きこもるようになった。そんな生活が半月ほど続いただろうか。家に帰ると美恵子が、最近早いわね、と言ってきた。俺は美恵子を睨みつけ、早く帰ってきて何が悪い、と言うと、美恵子はきょとんとした顔で、私は嬉しいわよ、と言う。俺はその言葉を聞いた瞬間に涙が溢れ出た。おいおいと泣く俺の背中を美恵子はトントンと叩く。そこで俺はようやく美恵子にすべてを打ち明ける決心ができた。リストラになったこと、言えなくて公園で時間を潰していたことを告げる。ずっと美恵子に八つ当たりをしていた。すまない。美恵子に頭を下げると、なぜか美恵子は笑顔になった。そして次の瞬間、思いがけない言葉を発する。やめてくれてありがとう。俺は一瞬、時が止まった。美恵子は笑う。吉彦さん、
ずっと辛そうだったじゃない。私は専業主婦で、あなたの大変さがわからないから、下手なことは言えないし、でも気になってたの。仕事を辞めたなら、そんなこともうなくなるじゃない。美恵子はこんなに楽天家だっただろうか。いつも笑顔で俺を送り出し、笑顔で迎え入れてくれていた。朝食もお弁当も夕食も美味しい料理を作って待っていてくれる。それがどれだけ大変なことか、俺には想像がつかない。でも美恵子はそれを文句の一つも言わず、何十年とやってきてくれた。そんな美恵子に八つ当たりをしていた自分が情けない。ごめん。美恵子だって完璧な家事をするのは大変だっただろう。陳腐な言葉だが、俺の本音だ。それなのに美恵子は笑う。全然完璧じゃないわよ。それに私は上司なんていないし、一人で黙々と作業すればいいんだもの。あなたに比べたら大変なんて思わないわ。あなたが外で仕事をしてくれているから、私はこうして専業主婦をさせてもらっていたんだし、あなたを支えるのが私の仕事よ。そこまで言うと、美恵子は目を伏せる。でも、こんなになるまであなたの話を聞き出すことができなくて、支えにもなってなかったわね。ごめんなさい。その言葉を聞いて、俺は慌てて、そんなことない。俺は美恵子にずっと支えられているよ。いつもありがとう。と言うと、美恵子は大きくうなずいた。この年になって転職するのは大変だが、就職活動の前に夫婦で気分転換に旅行に行くことにした。嫌なことを忘れられて、すがすがしい気分になる。第二の人生を踏み出す覚悟もできた。そうして旅行を終え、家に帰ると、玄関の様子がおかしい。玄関の前に置いてあった鉢植えが倒れているし、ポストを開けられたのか、郵便物が落ちている。何があったのか。俺たちは驚き、とっさに警察を呼んだ。どうやら侵入した形跡はないようだが、警察が到着してからインターホンを確認すると、なんと坂田の姿が映っている。そういえば、俺は会社を辞めた後、スマートフォンに買い替えたんだ。ガラケーで化石扱いされていたが、使い慣れていたし、新しいものはとっつきにくくてずっと使っていた。でも、充電が持たなくなってきていたし、買い替えるにはちょうどいい機会だった。番号も新しくしてしまったので、坂田は連絡がつかずに家まで来たということだろうか。でも今さら一体、俺に何の用が。何かメールでも来ているかもしれないと思ったが、初めてのスマートフォンで使い方を覚える前に旅行に出てしまったから、メールの設定もわからない。警察はまた何か困ったことがあればすぐに相談するようにと言ってその日は帰って行った。帰ってきたのも夜だったし、その後は俺たちもすぐに眠ってしまう。翌日、俺が玄関の掃除をしていると坂田が現れた。どこへ逃げ回ってたんだよ。そう言われて俺は振り返る。坂田は俺を睨んでいる。携帯番号を変えたことも咎められた。何ですか？仕事の引き継ぎはきちんとしましたし、会社は辞めているので携帯電話の番号を変えたって報告の義務はありませんよね。今まで俺は坂田に対してこんな風に反論したことはない。しかし、会社を辞めて精神的にも落ち着いたので、俺は冷静に話をすることができた。坂田は俺とは逆に激怒しながら、お前が担当していた案件、ほとんどが取引停止になった。
このままじゃうちの会社は経営が危ない。お前が何かしたんだろ？誰の仕業だ？と怒鳴る。しかし、俺は本当に何もしていないし、何のことだかわからない。そう言っても、坂田は激怒したまま、せっかく直した鉢植えをまた倒した。俺はムッとして、何をするんだ！と言ってしまう。坂田は、誰に向かってそんな口聞いてんだよ！と怒鳴り、俺の胸ぐらをつかんだ。するとその時、パトカーのサイレンが近づいてきて、警察官が急いでやってきた。坂田は現行犯で警察署に連れて行かれる。そこでようやく美恵子が玄関から出てきた。警察を呼んだのは美恵子だったようだ。怒鳴り声が聞こえてベランダから玄関を覗くと、見慣れない男が激高しているのが見えて、すぐに警察を呼んだらしい。会話の内容から会社の人だと推測し、警察を呼んでしまったことに慌てたようだけど、結果的に良かったと美恵子は胸をなで下ろした。美恵子が入れてくれたお茶を飲んで落ち着き、坂田に言いがかりをつけられていたと報告。すると美恵子が言った。ああ、それ私かもしれないわね。思いがけない言葉に俺は聞き返す。え？美恵子は話し出した。俺が昇進した頃からどんどん疲弊していって、その時にいろいろな人に相談をしたんだとか。いろいろな人って？俺が聞くと、美恵子はスマートフォンを取り出し、名前を挙げていく。それは俺を可愛がってくれていた元上司の奥さんや、家族ぐるみで付き合いのあった取引先の奥さんだ。しかも一人や二人ではない。相談というか、ネットを見て心配して連絡をくれた人もたくさんいて。そう言って美恵子は俺にスマートフォンの画面を見せた。最近スマートフォンにしたばかりの俺にはよくわからないが、美恵子は自分で作った料理や出かけた時の風景の写真などを投稿しているそうだ。それを見ているのは、俺の仕事関係で仲良くなった奥さんたちや、俺と共通の同級生らしい。美恵子はそこに、最近俺の具合が悪いと投稿をしたところ、どうしたのかと心配する連絡が何件も来て、その度に俺の様子を相談していたという。よく聞いてみると、俺がずっと担当していた取引先の名前も多く、もしかしたらそこから旦那さんに伝わったのかもしれない。でも、そんなことくらいで取引を中止なんてするだろうか。そう思っていると、美恵子のスマートフォンが鳴った。ええ、旅行に行ってリフレッシュできたんですけど、帰ってきたらちょっと困ったことになっていて。美恵子は誰かにそう話している。するとしばらく話してから、俺にスマートフォンを差し出してきた。俺が首をかしげると、橋本さん、と言う。それは、俺が一番お世話になっていて、可愛がってもらっていた元上司だ。尊敬していたけど、定年退職をされてからは、連絡するタイミングを逃して、年賀状くらいしかやり取りをしていなかった。俺が美恵子のスマートフォンを手に取ると、よしひこ、大丈夫か？と電話越しに俺を心配する声が聞こえてきた。その懐かしい声に涙をこらえる。俺が事情を話すと、社長が近々交代するらしいという話は聞いたけど、そんな奴だったとはな。とため息をつく。そして橋本さんは、妻が君の奥さんから聞いた話を教えてくれて心配してたんだよ。昔の取引先はまだ付き合いのある人も多くてな。世間話として俺も何人かに話してしまったな。と言った。でもそんなことで取引をやめるなんて。
と俺が言いかけると、橋本さんが続ける。お前は社員にパワハラをするような会社と取引をしたいと思うか？他の会社でもいいなら、そちらを選ぶこともあるだろう。それに、担当者っていうのは大切だぞ。そう言われて俺は納得した。競合他社の多い業界だ。俺は橋本さんから自分たち営業は会社の顔だと思えと言われたこともある。製品に違いがないのなら人で受注できるようにする。それが橋本さんに教わった俺のスタンスだ。そうして何十年もやってきた。だけど俺の仕事を誰かが引き継いでくれていればそんなことにはならないんじゃないか。その疑問はその日のうちに解決した。夕方ごろ、美恵子がまたスマートフォンを持ってくる。今度は元部下だった。俺がいなくなり、俺の担当していた取引先とは全くコミュニケーションが取れていないという。というのも、大口の案件は坂田が管理すると言い、挨拶すらせずそのまま放置。他の案件は新人や他部署から移動してきたばかりの若手を担当にして、右も左もわからない状態らしい。部下は転職を俺に相談してきた。彼は奥さんの実家がお店をやっているので、それを継ごうかと思うという。もっと早く相談してくれればよかったのに、と言うと、電話番号が変わってるじゃないですか。メールも送ったけど反応がないですし、嫌われたかと思って連絡できなかったんですよ。と泣きそうな声を出してきた。そういえばメールの設定がわからないままだ。そう答えると部下は笑って、近いうちにメールの設定をしてくれることになった。翌日、家にいるとインターホンが鳴った。なんと社長と坂田だ。俺は美恵子と目を合わせてからうなずく。ドアを開けると社長がものすごい勢いで頭を下げてきた。坂田を連れて謝罪に来たという。俺は坂田からリストラを告げられたが、社長は自主退職と聞いていたそうだ。俺さえ良ければ復職してほしいと言われたが、俺は断った。俺が断ると、坂田がようやく口を開く。せっかく親父が戻してやるって言ってるのに、バカな奴だな。すると、俺が口を開くより早く、社長の平手が坂田の方に飛んだ。もうすぐ70歳とは思えないフルスイングで、坂田が吹っ飛ぶ。俺は社長に言った。退職金も受け取っているし、私の気持ちはもう切れてしまっているので。社長は残念そうにうなずいた。そして玄関を荒らされていた件については必ず弁償すると約束をしてくれたので、俺は言った。一つだけ、息子さん本人が弁償すると約束してください。坂田はまだ殴られた方を抑えながら俺を睨みつけたが、社長は大きくうなずく。それから息子は次期社長として役員をさせていたが、会社に大きな損失を出した。その話は白紙にし、平社員に降格させる。社長が宣言すると坂田は青ざめた。坂田は、取引が中止になったのは、こいつが何かやったからだろ？どうして俺がそんなことを？というので、俺はピシャリと言う。俺は何もやっていませんよ。携帯電話の番号も変えていたので、連絡のつく人はいなかったですし、あなたは自分が辞めさせた人間に責任を押し付けていないで、きちんと自分で責任を取ってくださいね。坂田は無言で俺を睨んだが、社長に頭を下げさせられ帰っていった。後日、元部下が夫婦で家にやってきた。
スマートフォンの設定をしてくれて、無事にメールも使えるようになる。すると元部下が、とある動画を俺に見せてきた。これ、パワハラで訴えられるんじゃないですか？それは、俺が社内で坂田に怒鳴られている動画だ。部下は口を出せずにいたが、証拠が必要になるかもしれないと、見かけた時にこっそり動画を撮影してくれていたらしい。しかも何日も。他にもパワハラで辞めた奴がいるんですよ。俺はそれを聞いて、坂田への怒りが湧き上がる。そしてパワハラで訴えることを決意した。後日、弁護士を通して坂田へ話をすると、坂田は示談を要求してきたので、俺は自分で支払うことを約束させ、示談金を支払ってもらった。元部下によると、坂田は平社員に降格だけでは済まなくて、会社を辞めさせられたという。取引先も減り、優秀な社員から次々に辞めていき、会社の経営は厳しくなっているようだ。元部下も会社を辞めたので、その後のことはわからないという。俺は橋本さんが定年後に起業していたので、そこで働き始めた。今は精神的に追い詰められることもなく、自分の納得いく仕事ができている。俺があるのは美恵子のおかげだ。今度の結婚記念日は、久しぶりにホテルのディナーを予約した。今から楽しみにしている。お前偉そうだな。説明しろと言われたから説明しただけなのに、俺の上司はそんな風にしか言えないような奴なのだ。新しく来た部長とはいえ、毎日毎日人をバカにするような態度、そろそろ耐えられなくなってきた。まあそっちがその気ならこっちにも考えがあるけどな。俺は高橋、30歳の会社員だ。家電メーカーで働いている。俺は IT の国家資格を持っているので、最近よく聞く IoT 家電の開発に関わっている。 IoT 家電とは通信技術を搭載した家電のことだ。部屋の照明やエアコン、冷蔵庫などを外出先からでもスマホで管理できる。俺がこの資格に興味を持ったのは大学の時。スマホで部屋の照明をつけることができるというのをテレビの何かの特集で見て衝撃を受けた。部屋の照明のリモコンをよくなくす俺にとっては画期的なシステムに思えた。もともと情報系の勉強をしていたので、俺はそこから IoT 家電について調べ、国家資格もあると知ったのだ。その時はそんなのがあるんだ程度に思っていたのだが、付き合っていた彼女にその話をすると、その資格取りなよと軽く言われた。調べたところによると、合格率は 15% 前後という超難関。合格者の平均年齢は高めらしい。いやいや無理だろうと彼女に言ったものの、ここで資格を取らなきゃ男じゃないとまで言われ、俺は彼女に認めてもらいたい一心で国家資格の取得に挑んだのだ。彼女は俺が学生の頃に一目惚れをした。名前はリナという。同い年で、父親は外国人、母親が日本人だ。父親は母国で会社を経営しているらしい。リナはたまたま母親の故郷であるこの町に、母親について一時的に帰国したそうだ。俺がアルバイトをしていたカフェによく来ていて、俺はリナに一目惚れ。だんだんと話すようになり、意を決して連絡先を交換した。告白をすると、最初は、まだどんな人かわからないから、お友達から始めましょう、と言われた。それから、3年ほどの友達期間を経て、ようやく告白を受け入れてもらえたのだ。それから7年、俺たちはそろそろ結婚も視野に入れている。俺は大学を卒業し、今の会社に入社。リナにそそのかされたのもあって、難関と言われる国家資格をいくつか持っている。もう一人、同じ資格を持っているのが先輩の野本さん。野本さんは俺より5つ年上で面倒見のいい人だ。
他の先輩は何度か試験に挑んでいるものの、なかなか合格できないという人も多い。資格が必要なところは、俺は自信を持った発言もするが、そうでないところは、俺よりも先輩たちの方が経験もある。俺は一応そういったところはわきまえて、あまり前に出すぎないようにしていた。うちのチームは少数精鋭で、あまり人も増えないし、移動もほとんどない。だから、俺は先輩たちともうまくやっていたし、みんなに可愛がってもらっていたのだ。そんなある時、部長が変わることになった。前の部長は定年退職で、新しい部長は他の部署から来た50歳くらいの人だ。俺はこの部署を改革するために来た。会社の利益が上がらないのは、開発チームが無駄な開発費を使っているせいとも聞く。俺はそれを精査し、無駄な経費や人材は切り捨てていいと社長からも言われているから、心して働けよ。と、随分威圧感のある言い方をする。俺たち開発チームは、下手をすればリストラもあり得るということか。とはいえ、俺たちは最低限の経費しか使っているつもりもない。部長が言うような無駄な経費には当たらないから大丈夫だろう。と、高をくくっていた。しかし、これが大きな間違いだったのだ。この予算どうにかならんのか。と、部長が怒鳴り込んでくる。部長は、なぜか俺に文句を言ってくるのだ。まあ、どう見ても俺が一番年下だし、一番言いやすいのかもしれない。まとめ役の野本さんは、いい人だけど、こわもてだし、他の先輩たちも言いやすい人はいないのだろう。俺が部長に立てついて、他の先輩に迷惑がかかるのも困る。そう思って、俺は部長に言われたことだけ、答えることにした。それからしばらくして、また部長が書類を持って怒鳴ってくる。どうしてこんなに経費がかかっているんだ？いつもなら先輩たちもかばってくれるのだが、今日はみんな研究施設の方へ行ってしまっていて、デスクには俺しかいない。これから書類を持って俺も合流するので、あまり時間もないのだが、部長を無下にするわけにもいかず、俺はいつも通り、聞かれたことにきちんと答えた。ちょうど持っていく書類の中に、経費がかかっている内容を示すものがあったので、それを見せて説明をする。部長は、眉間にシワを寄せながら、俺の話を聞いていた。そして、俺の説明が終わると、お前、偉そうだな。という。どうしてと言われたから答えただけなのに、俺に落ち度があっただろうか。いや、ない。俺は自分の行動は間違っていないと思い、申し訳ありません。もうよろしいですか？これから書類を持っていかなくてはいけないんです。と、話を切り上げようとした。しかし部長は、はぁ？下っ端のお前が言ったところで何の役にも立たんだろう。お前はここでこの予算を修正しろ。と言った。何の役にも立たないだと。今開発中の商品は国家資格を持つ俺が主導している。野本さんが主導でという話もあったのだが、俺の方が他にも資格を持っているのもあり、今回野本さんは俺のフォローに回ってくれている。俺を育成したいという野本さんの思いもあったようなので、俺はそれを喜んで引き受けたのだ。実際現場はうまく回っているし、おのおの自分の仕事に自信を持っている。俺は思わず口を開いた。私が行かないと始まらないので、今予算の修正をしている時間はありません。そう言っているのに、部長はぐだぐだと。下っ端が行かないと始まらないとは、このチームはどうなってるんだよ。と説教をしてくる。開発の締め切りも迫っているし、焦り始めていた俺は、うっかりと言ってしまった。どうもこうもうまくいってますけど。急いでるので、どいてもらえますか。言った後にしまったと思ったのだが、時すでに遅し、部長は顔を真っ赤にして、俺に指図するとは何様だ！と怒り出した。部長は俺に一歩一歩迫りながら、俺はな、傾いてきたこの会社を救うために、
経費と人件費の精査を社長から頼まれているんだ。実際他の部署では何人かリストラもした。お前、どうなるか分かってるのか？と言ってくる。リストラの噂は聞いたことがあった。でも、他部署のことはよく知らないし、そのリストラをしたのが部長だとも知らなかったのだ。とはいえ、さすがに俺をリストラしたら、開発が遅れるのは目に見えている。下手をしたら、開発は失敗をするのだ。私もこの会社のために働いていますが、リストラということですか？リストラをすると言っている部長が、まさか俺の経歴を知らないとも思わない。ただ、俺が自分の思い通りの回答をしなかったのが気に入らないのだろう。俺を脅したいだけかもしれない。そう思っていたのに部長は、お前、即刻クビな。これでお前の分の人件費が削れる。その分経費に回せるだろ。と言った。本当にこの部長はいつも偉そうな態度だ。俺はそう思うと同時に、誰がこんな部長についていくんだよ、とも思った。はぁ、そうですね。と、俺は思わず口に出す。部長は勝ち誇ったように俺を見て鼻で笑った。そうだろ。そういうわけだから、お前クビな。すぐにクビにしてやるから覚悟しておけよ。俺は、その瞬間にどうでもよくなって、そうですか。それは残念です。と言った。俺をクビにして、この後の開発がどうなるか分かっていないなんて。残念な部長だ。今開発している商品は、海外への輸出も考えているし、これが成功すれば、傾きかけた会社も立て直せるだろう。と、俺たちは自信を持っていたのだが、その重要性もわからないなんて残念すぎる。俺の言葉には、いろいろな意味の残念が含まれていた。まあ、この商品が成功したら、もともと俺は次のステップを考えていたんだ。それはすでに野本さんや他の先輩たちにも話してあり、みんなが後押ししてくれている。それならばと思い、俺は部長に、じゃあ、今日中に退職願い出しますね。と言った。部長は一瞬驚いた顔をしたが、そうか、クビになるよりも自主退職の方が転職の時にはいいかもな。そういうところは利口なのか。と笑う。実は退職願いの書き方ももう調べてあって、この商品の開発が終わり次第、退職願いを出そうと思って下書きしていたのだ。なので、俺はすぐにそれを部長に出す。野本さんたちには事情を説明し、できる限りの引き継ぎをして退職することにした。数日後、俺はリナと一緒に飛行機に乗っていた。旅行ではない。俺はリナと結婚して海外に移り住むことにしたのだ。予定は少し早まったけど、リナも納得してくれている。リナの母親には何度も日本で会っていたが、父親に会ったのは半年ほど前のことだ。俺の経歴を知ったリナの父親は、もしかしてこの国家資格を最年少で合格したのって君なのか？と聞いてきた。俺はすかさず、よくご存知ですね。そうなんです。ギネス保有者なんですよ。と照れながら答える。リナの父親は会社を経営していて、日本への進出も考えているそうだ。日本人を雇う時のため、日本ではどのような資格試験があるのかも調べたことがあるという。日本人でも知らないギネスなのに、海外の人が知っていることに驚いたが、同時に、リナの父親がすごい人なんだ、とも思った。俺はいつか自分で起業して、もっといろいろな製品開発をしたい。という夢があったので、リナの父親にもそれを伝える。すると、リナの父親もそれを応援してくれると言ったのだ。そして、俺は今から3ヶ月前のリナの誕生日にプロポーズをし、結婚を決めた。
それを知ったリナの父親は、海外で起業してみないかと俺に言ってくる。さすがにいきなり海外で起業なんて考えていなかったのだが、リナの父親の会社と提携し、日本への橋渡しをしてほしいというのだ。即答はできなかったが、俺の技術が海外でどこまで通じるのかとか、海外の商品をもっと日本で気軽に楽しめるようになれば面白いとか、逆に日本の商品も海外で使ってもらいたいとか、考えれば考えるほど面白くなってきて、俺は決断をしたのだ。それを野本さんに話すと、お前、言葉話せるのか?と驚かれたが、幸い彼女を口説き落とすのに言語はめちゃくちゃ勉強したし、その辺は大丈夫です。と胸を張ると、野本さんはにやりと笑ってうなずいた。今回の退職で、その起業の計画が少し早まっただけだ。俺が退職し、海外に渡る前、野本さんから電話がかかってきた。あの商品は開発中止だ。いきなりそう言われ、俺は冷や汗をかく。もしかして、俺のせいですか?と言うと、野本さんは、ああ、違うんだよ。高橋から完璧に引き継いだし、あとは俺たちで何とかなる予定だったんだが、いきなり開発費が削減された。俺たちは頭に来て、退職を決めたんだ。と言う。え、退職?俺は目が飛び出るかと思うほど驚いた。野本さんの話によると、チーム全員が退職するらしい。高橋をクビにした部長にも俺たちは頭に来てるんだよ。これから部長に退職願い出しに行くから、ちょっとこのまま聞いていてくれ。そう言って野本さんはスマホをポケットに入れたまま部長のところへ行ったようだ。なんだお前ら!と驚く部長の声が聞こえる。どうして高橋をクビにしたんですか?あの商品を開発したのは高橋の力です。野本さんがそう言うと、部長は鼻で笑う。お前らはあんな下っ端の力がないと開発ができないというのか?他の先輩も野本さんに続いて、高橋はあの超難関と言われる国家資格を持っているんですよ。下っ端なんてとんでもない!という。俺はその時点で泣きそうだった。あ、え、国家資格?という部長。野本さんが、私も持っていますが、高橋はレベルが違います。あいつは最年少で合格したギネス保持者ですよ。まさかそんなことも知らずに高橋をクビにしたんですか?と、部長を問い詰めた。分かってはいたが、部長は俺をギネス保持者ということも、国家資格を持っていることも知らなかったのだ。野本さんは、高橋もクビにされて、開発費も削られたら開発なんてできません。私たちは必要のない存在なので、退職させていただきます。と言い切る。俺は、電話越しの声を聞いて、なんていいチームで仕事をしていたのか、と泣けてきてしまった。その後、俺は海外で起業したが、すぐに日本にも出張に来ていた。理由は、野本さんやチームの先輩たちに会うためだ。実は俺も知らなかったのだが、あの会社では思うように開発ができないと悟った先輩たちは全員で起業することを考えていたらしい。俺がクビになったのはそのきっかけに過ぎないという。今はその野本さんたちの会社と取引をしていて、今回はビジネスで日本にやってきたのだ。俺は商品を開発して、野本さんたちの会社では、それを日本でも馴染みやすいようにして販売する。お互い協力関係にあり、いい取引先だ。久しぶりに会った野本さんは、前の会社のことを教えてくれた。あの部長、開発チームを解散させたって大問題になって合格だって。俺たちが IoT 家電をメインに開発していたのに、そのチームがなくなったんだから、
傾きかけてた会社は本格的に傾いて、今では我先にと人が辞めてってるらしいぞ。潰れるのも時間の問題かな。やっぱりなぁと俺は思った。でも部長に今の俺の姿を見せられないのは残念とつぶやくと、野本さんはにやりと笑って、俺をある居酒屋に連れて行った。そこに入ると、なんと部長がいたのだ。部長もすぐに気づき、お前ら、なんでここに？という。どうやら部長は降格したことでやさぐれて、毎日のようにここで一人で飲んでいるらしい。野本さんはたまたまそれを知って、俺を連れてきたというわけだ。俺はにこやかに話しかける。お久しぶりですね、部長。そう言うと、部長は視線をそらし、その呼び方はやめろ。とつぶやいた。俺は気にせず、部長がクビにしてくれたおかげで、俺、決心ができたんですよ。今は海外で起業して、日本とも取引ができています。結婚もして家庭もでき、順風満帆ですよ。と言ってやった。部長は目を丸くしたが、すぐに鼻で笑う。ふん、どうせすぐ潰れるだろ。そこへ野本さんが、知らないんですか？御社が目をつけた商品って高橋が開発したものですよ。この間取引したいってうちに連絡してきたじゃないですか。という。すると部長は、嘘だろ？お前たちが成功者だっていうのか？と言い、愕然とした。部長は降格させられ、名誉挽回のために、なんとか新しい商品をどこかから仕入れられないかと、IoT 家電を調べたらしい。すると、話題になりそうな商品を見つけ、その会社に連絡。それが野本さんたちの会社だった。部長は、それを知らずに取引を申し出た。ちなみに、その商品を開発したのは、俺だ。それを野本さんたちの会社で日本仕様にしてもらい、日本でも販売予定となっている。事実を知った部長は顔を青くした。あれをお前が。と俺を見てくるので、俺はニコリと笑ってうなずく。はい。部長は知らなかったようですが、俺、国家資格も持っているし、ギネス保持者でもありますからね。知識を生かして開発したんですよ。日本だけではなく、海外企業からも問い合わせが来ているところです。すると部長は、俺は降格だというのに、お前は社長だと？ふざけるな！と言ったが、俺は笑った。部長の降格は、自業自得ですね。そう言うと、部長は顔を真っ赤にして、テーブルをドンと叩いて出て行ってしまった。それから数ヶ月後、あの会社は倒産。部長もどこかで途方に暮れているだろう。俺は、ようやくリナとの結婚式を行い、みんなに祝福された。これからは大切なものが増えたし、もっと頑張っていこうと思う。